だから手作りの良さっていうのが出てくるんですよね。何でも作るものはもう世界に一つしかないんです。同じものはできませんから、そういう気持ちでやってます。ただやりながら考えていくんですよ。最初から全部思い浮かばないですよ、それは。やりながら最終的にはこういうイメージになるかなっていうのはやっていって、そしたら途中でこういった方がいいんじゃないか、そこで分かれていくんですよね。こっち行った方がいいかとか、ダメだったらまた最初からやり直す。だから自分で育てた子供を表に出すってそういう感じですよね。個人の意見だけじゃダメなんですよね。やっぱりお客さんがいいって言わなきゃダメなんです。アップステアーズ。